皆さんこんにちは、荒波パパでございます。本日はですね、家族で行くソロキャンプの旅ということで、家族で来てますがソロキャンプです。ついにこの企画がスタートしました。この荷物が僕のソロの装備です。かなり多くなってます。オートキャンプっていうこともあってね、こんだけたくさん持ってきました。じゃあ設営していきます。新しく買ったタープです。タープはテンタタープ、これがちょっと欲しくって買いました。1970円、2000円を切る価格で買いました。どんなタープか説明します。はい、こんな感じで設営完了できました。これテーブルがね作ってないという、これから現地 DIY をしたいと思います。カヤテントようやく使いました。タープも2000円のタープ、なかなかいい感じに貼れてます。ただ風がちょっと強いので破れないかが心配です。じゃあそろそろお昼ご飯準備します。はい、じゃあお昼ご飯食べます。この自作の固形燃料2バーナーを使って、こちらのラーメンとラーメンに野菜炒めを入れて食べようかなと思います。めっちゃ景色いいですよ。完成。熱いかな。こちらです。醤油ラーメンいただきます。熱い。うまい。